わあどうもこんにちは、パンチパンダです。よろしくお願いします。先日ですね、私のツイッターの DM の方にこのような DM が来ました。今大学がオンライン授業で後期もオンラインが確定してしまいました。ね、どんなのが来てんの？早く教えてよ。うん、今から話すから。教えろよバカ。分かった分かった分かった。教えてよバカ。世間がほぼ通常運転の中、外出はバイトと近所周辺だけで、ほぼ家に引きこもっていて、友達とも会えなくて、授業間のちょっとした雑談ってあんなに大事なものだったんだなって思いました。大学が再開したら電車もさらに混むだろうし、教室も密になること間違いなしなので、大学生以外は通常運転なんだから私たちも学校に行かせてくれというわけではないんですが、オンライン授業辛いというと、この状況でもみんな我慢してるんだからと返されるのが悲しくなってきます。でもワクチンができるまで後期もオンライン頑張ろうと思ってます。大学とほとんどオンライン授業で、めちゃくちゃレポート多いですよね。あとオンライン授業もさ、普通に学校の授業の時間割と同じような感じで続くみたいな。朝の9時とか10時ぐらいから始まって、そこから夕方ぐらいまでオンライン授業って、めちゃくちゃ目疲れません？総理、これが今の現状です。このことについてどう思いますか？チョコバナナはうまい。確かに僕のこと呼びました？ごめん、呼んでない。でも今カニって言ったじゃん。カニとは言ったけど確かにだからね。あ、勘違いしちゃった。まあ、休学すればいいんじゃないかとか、まあ、なんなら退学しちゃえよっていうような意見もあるんですけれども、まあ、なかなか難しいですよね。その、ねえ、せっかくね、去年まで勉強して、受験勉強して、今年の3月とか2月ぐらいかな、に合格した、やったぜーって言って大学入ったんでしょ？まあ、人によってはさ、大学なんて近くにないからさ、まずさ、引っ越して一人暮らし生活始めようって言って、大学の近くに住んでるのにも、かかわらずオンライン授業、家賃支払いながらみたいな。まあ、そういった学生もいるでしょう。まあ、辛いっすよね。まあ、でも辛いっすよね。って言っているだけでも意味がないので、とりあえず今ちょっとだけ休学のことについて調べてみたので、大学ってね、国公立と私立って2つに分かれてるんですけど、まあ大体私立の人が多いと思うんで、まあ中には国公立の人もいると思うんですけど、国公立は大体あの授業料とか免除らしいです、休学中は。なので国公立の生徒とかは、例えばね、今大学生で1年後2年後3年後に就活する人もいると思うんですけど、コロナの影響でもろに受ける学生の時代だと思うんですよ。だからワンチャンその自分の就職するときの就職期をずらすっていうのも結構手なのかなと思います。なんで休学したんですか？就職活動中に聞かれたら、みんなね、もうこの現状わかってるので、コロナの影響でまあ授業もまともに受けられないので、しっかりした授業を受けるためにちょっと休学して、オンライン授業じゃなくなってちゃんと大学に通えるようになってから大学に行き始めましたって言っても、全然あの相手としては別にマイナスにはならないと思うので、まあ国公立の生徒は休学した方がいいのかなと思います。で、私立なんですけど、私立は大学によって本当に休学費用ってバラバラで、僕は青山学院大学、短期だったら6万円もらうよ、プラス施設費用とか教育活動料並びに初回費とかもらうよ。私は立命館大学です。休学費用5000円でプラス初回費です。大妻女子大学だわ。私のところは21万円もらえますよ。わあ、本当に大学によって休学の費用って変わるんだ。そうなんですよ皆さん、自分の大学の休学の費用って多分調べたら出てくると思うんですよ。でも今前期、あの大学の前期を休んで、そこから後期から復活しようって思ってて、で結局後期もオンライン授業って決定したから、退学をするっていう人も結構いるらしいので、どうなんだろうね。もうね、今年はね、厄年。本当に休学をしちゃったとしても、じゃあ今休学中に何すればいいのって思ってるそこのあなた、勉強は当たり前、休学中も勉強することは当たり前。前澤社長、お金ください。フォローしてんのに全然来ないんですけど。休学中に行ってほしい僕のおすすめのお店がこちら、焼きたてパン、パンダパンダ。パンダパンダは富山市の手作りパン屋です。定番のレザンやカツサンドは大人気。おすすめパンなどたくさん揃っています。他の人はこちらも検索、パンダパンダ食中毒。何があった？パンダパンダ何があった？なんかすげえ名前が似てるなと思って紹介しようとしたんだけど、何があった？ケロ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 ケ